はい、どうも皆さん、こんばんは、影虎です。今回はですね、ついに PS4 にもバルゲロがね、実装しました。はい、予定通り来ましたね。で、今回、まあ、ちょっとバルゲロを、まあ、やっていきたいなと思います。はい。で、やるって言っても、まあ、今回バルゲロをやるにあたっての目標は、まあ、このマップ限定の恐竜ディノニクスですね。あいつを、まあ、テイムというか、ディノニクスは孵化させるタイプなので、まあ、今回はそのディノニクスをね、孵化させていくのが、まあ、最終目標ですね。うん。まあ、今、アイランドとか、もう、まだ途中ですし、まあ、いろいろやることもあるんでね、今回はディオニクスをティムすることを目標にやっていきます。はい。とりあえず、ここはどこなんだ？今全然わかんねえ。やっぱ最初は何もわかんねえよな。ここはどこかもわかんねえし。一応なんか最初の初期地点になんかスモールアイランドだっけ？なので、ここは多分、小さな島に隔離されてるという感じかな。うん、多分肉食動物もいないですし、あそこにクラゲはいますけど、まあ、ひとまずやっていきますが、とりあえず、とりあえず今はいろいろ作ってレベル上げとかをした方がいいですね。とりあえずレベル上げていきましょう。どうしよう。まあ、最初は移動スキルかな。移動スキル。で、ピッケルとか斧とか、最初はもうこういうの作っていかないと、なんもなんないんで、石とかは拾っていけと。よし。このピッケル作って、なんかもうこういうのがデフォルトであるんだけど。まさか俺のアイランドのデータ消えてねえよな。そこがちょっと不安だな。一応サバイバー名全く一緒なんですけど、まさか上書きされてたりなんてことは多分ないとは思うんですけど、心配だな。けどレベル上がったらちょくちょく上げていかないとな。上げていって吹くか。エングラムポイントがな、今貴重だからな。革袋は必要。焚き火とかもちょっと必要だな。で、斧とかも作んないといけない。藁はこういう木とかから取れるはず。あ、樹液が取れるんだ。ああ、この木は樹液が取れる木なのか。アイランドではまだ俺は樹液には無縁なんだけど。めっちゃ取れんな。なんだここ。 めっちゃ取れんだけど。 DC の斧を作って次に焚き火を作ろう。とりあえずどこら辺に拠点を作ろうかな。お、ステゴサウルスがいる。こんなバルゲルで最初に見つけたのがステゴサウルスか。レベル60、まずまずだな。で、こいつを作るというか、こいつテイムするにはいろいろ足りなすぎるし、今はね、とりあえず拠点とか作っていかないといけないんですけど、まあいろいろ作っていってレベル上げとかをしていきますか。お、ここいいんじゃない？平らで景色もまあまあいいと。うん、ここに拠点作りますか。おお、ブロントもいるのか。
まあでもブロントもな、序盤にテイムしたところで、あれサドル作るのにだいぶ素材必要とするからな。85、そこそこ高いな。おお、いたいた、パラサウロロスさんじゃないですか。やっぱね、最初にテイムするやつといったらこいつでしょ、60。そこそこ、まあでもそこそこぐらいがいいんでね。あんま低くてもいろいろ不便なんで。よし、とりあえずここにパラサルロスがいるのは確認できた。よかったよかった。あ、あれはトリケラじゃない、トリケラ。お、トリケラだ、トリケラ。130、130か。まあバルゲロではね、こいつをテイムしてもいいかもしれませんね。アイランドではこいつテイムしてないんで、これテイムするのあれだ。でも130でしょ、130はちょっときついな。お、テックステゴ、テックステゴもおるんか。162、高い。とりあえず大きさはこれぐらいにするか。次は壁。ひとまず、まあひとまずこんなもんでいいか。な、あは、すっげえ眩しい。日当たりがいいな。で、あえてこっちを作らないことで、もう景色をね、まんべんなくできると。で、あそこにクニダリアがいて、綺麗ですねと。で、やべえ、腹減った。てか、なんか動物飼っていかないといけないんだよな。ひとまずここに置こうかな。ここに置いて、なんか弱そうな恐竜いねえかな。てか今俺が見つけてるやつ60レベル以上しか俺見てねえから、どれも倒せる相手じゃないんだよな。まあ、しばらくはベリーで生活していかないといけないんだよな。ちょっと待って、何も生物いねえんだけど、おかしくない？あれだ、ちょっとダメなら、ここダメです。ここちょっとダメですね。全然生物がいない。生物がいないから川も取れないし。あ、生地を。でもこんな序盤で生地をテイムしたところで何もできないからな。海は綺麗だな。緑だけど、仕方ねえ。一旦ちょっと死にますか。死んで別のとこからリスポーンしましょう。ここ隔離されてるのはいいけど、生物が少なすぎる。デックステゴ、今こそお前と決着をつける時が来たようだな。行くぞ。ちょっちょっちょっ、いや、一撃 一撃かよ。はい、ここですね。ここスモールアイランド。ちょっと待って、眩しい。はい、ここですね。最初スモールアイランドってやったんですけど、まあビーチエリア1からにしましょうか。ここはどこだろう。あれ黄色ビーコンじゃね。こんなところに黄色ビーコンか。あそこがさっきのところでしょ。あんま離れてなくない？ お、第一トリケラ。押す。メイトブーストがかかってるってことは痛い。
わ、イクチニルオスがたくさんいますね。ダメ、イクチニルオスは危険。あー、やめて。ん、なんだ、イクチョウさん、イクチョウさん何やってんすか。ん、取れないな。イクチョウさん死んでますね。何があったんだ、イクチョウさん。あそこの黄色ビーコン取りたいけど、まあまだサバイバーレベルが低いから無理です。お、カメさんいる。うん、やっぱね、カメさん高っ、レベル140って高すぎるだろ。いや高っ、135っておめえやばすぎだろこのマップ。マウスコップさん、あ、カメさん、何があったんですか。カメさん大丈夫かな。55 50、マウスコップもね、テイムしていきたい。お、パラサウロスレベル50、いい感じ。オートロテ、レアフラワーって、お前ら贅沢すぎんだろ、ふざけやがって。あー、いたいた、ドードー、お前だよ、お前を待っていた。やっぱドードーがいないとね、始まらないんですよ。とりあえずここら辺に拠点作りますか。平らだし、これで剥ぎ取れねえか。お、有機ポリマー、有機ポリマーが剥ぎ取れる。今使わないんだよな、有機ポリマーとか。あ、斧だと腐った肉が手に入る。へえ、こういうのがあると言われても、俺は皮の方が欲しいからな。皮が欲しい。あー、グロいグロい。あー、すごい。あー、すごい。あ、なるほどね、こういうのがあると。じゃあ、あのカメさん、あのカメさんは、カメさんすまない、ケラチンか、ケラチン、まあ、ケラチンだよな。あ、まあ、でケラチンは普通に嬉しいな、いろいろと。皮が欲しい。いや、めちゃくちゃ腐った肉手に入ったけど、腐った肉とかはまあ今後必要になってくるんで、うん、いや、あのイクティニロースかな、序盤は厄介すぎるんだよな。飛行生物なんてめったにいないし。もうひとまずパラサウロースとテイムしていくか。とりあえずあれだ、パチンコじゃ高レベルはちょっときついんで、135て高すぎレベル。あ、お前だ、お前、お前だろ、レベル50。よし、お前だ、そこまでテイムしよう。そいっ、これで、あー、待ってくれ。ならもう一度当てる。はい、よし、大丈夫か。なんか血出てるけど、よっしゃー。装飾は基本的にこのメジョベリーですね。これを使えば、このメジョベリーは他のベリーと違ってテイム効果ちょっと高いので、まあ、装飾恐竜をテイムするときはこのメジョベリーを入れるといいでしょう。オッケー、最初の仲間だ、よろしくな。
でも次はサドルを作りましょう。サドルを作らないと乗れないので、革が必要だな。そう、こんな時のためのドードーさんですよ。ごめんなドードー。でも革が必要なんだ。すまん。こうやって斧だと革がたくさん取れます。ピッケルだと肉がたくさん取れるので用途に合わせて使い分けていきましょう。ごめんな。はい、リストロサウルスもこのように足が遅いのでもう俺みたいな残虐なハンターに狙われると。はい、というわけでね、無事作れるようになりました。あれ、パラソルロス、パラソルロス、どこ行った。あれ、あ、まさかあれだ、イクチニールオスだ。イクチニールオスがあれ、俺のパラソルロスに手出したんだ。あ、だからあんなとこいんのか。お前もな、ちゃんと攻撃してくれ。逃げちゃダメだ。あ、でもあれか、多分イクチニールオスを追いかけた結果入っちゃったのかな。まあ、はい、パラサルロスに乗りましたと。パラサルロスはね、このようにベリー系をね、たっぷり取ってくれます。もう手で取るよりも圧倒的に早い。このやつは取れねえよ。岩の近くに生えてるやつは取れないとかあんのか。おお、お前藁も取れんの。それは知らんかった。ちょっと向こう側見てみますか。85、オビラプトルですね。ディロフォ、やべえ、見つかった。まあ、でもディロフォはね、大丈夫、足が遅いだけ、足が遅いだけの野郎なんで大丈夫。レベル見たい。140、ちょっと待ってください。話し合おう。ミストロガード、なんで言って140か、140か。うん、ちょっと欲しいな。欲しいからテイムしよう。あ、やべ、あ、危ない。うい、避けていく。圧倒的エイム力、くたばれ。おいしょ。あれ、何、今俺の動き先回りしたぞ。あ、痛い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 。よし、逃げた。こうなったらあとは俺のターン。こうやって逃げるってことはあれだ、もう、え、お前、それ食べんの。あ、ちょ、お前そこはダメ。ちょっと待って、そうだ、いや、多いな。水中で狙われると困るんで、よいしょ、よっしゃー。やべ、近くに仲間がいるって表示出てる。やだー、助けて。よし、もうこいつらはテイムする価値はない。やんな、戦って殺す。ほら、どうした。あ、あれだ、やだやだ。
やっ、うわー、食らっちゃった。あ、ちょ、待って、あ、ちょっと助けて、あ、あ、やべ、あ、やべ、ちょっと待って、ちょっと待って、あ、あ、やべ、革の寝袋作ってね、やべ、やっちまった。仕方ない、ランダムにスポーンにかけるか。あ、このモスコプさっき見たぞ。あ、あそこだ。でほとんど一緒じゃん。こういう場所って固定なのかな。ディロホサウルスレベル209。さあ見せてやれ、ディロホ、お前の力。おい、横槍とは卑怯だぞ。あー、俺はやめて。頑張れ、頑張れ、頑張れ。はい、敵に、はい、敵に背中を見せるとはな、愚かな極み。はい、ティロホ来い、帰るぞ。はい、というわけでね、まあ今回はここまでにします。うん、まあとりあえずこんなもんでしょう。ガリミウス邪魔だぞ。まあ、今回はパラサウロロースと、あと戦闘要員のディロホサウルス、こちらをテイムしました。順調な出だしなんじゃないでしょうか。特にディロホサウルスはね、140とマックスレベルに近いという、なかなかいい戦力を手にしました。やっぱこういうマップだと高レベルが湧きやすいのかな。うん、わかんないけど、まあ、この調子でね、ディノニクスの卵をを孵化させていけたらなと思います。はい、ってなわけでね、今回はここまでにします。ご視聴ありがとうございました。さよなら。お、移り戦いか、お前視聴が激しいわ、お前。